で主銀。こんにちは、キルです。ハロハロ、こんにちは、ユンです。はい、今日はですね、いつもと背景が違うと思うんですけど、埼玉スーパーアリーナに来ております。スーパーアリーナで何してるんですか？中高生1万人が集結するイベント、シンデレラフェスにメルメンバーが出演させていただくことになりました。 ありがとうございますということで、今日はですね、1万人集まってる女子中高生の皆さんと一緒に、今までやったことなかったかのような企画をやっていこうと思うんですけど、そのサポート役として、今日は安朝バイトで見事当選したピーチ姫に来ていただいております。どうぞ。ピーチ姫です。よろしくお願いします。このね、4人でステージに立ってすごいチャレンジをしていこうと思ってるんですけど、どうですか？すっごい緊張してます。本当に緊張してる。毎回リプをくれたりとか、この3人も認知してる方が来てくれて、すごいドキドキなんですけど、頑張ってチャレンジやっていきたいと思います。今日はそのね、内容をお届けする動画です。それでは早速やっていきましょう。キリノ、あれはどうぞ。こんにちは、アンチョウバイトの
ージが終わってから30分ぐらい経ってね、まだ結果が分かってないということで今から見ていきたいと思います。どうなったんだ、はい、見ます。はい、入ってないかもしれない。あー、はい、結果はドゥルン、入っておりませんでした。あー、みんないっぱい頑張ってくれたのに。いやでもね、ツイートしてくれた皆さん本当にありがとうございました。ありがとうございました。はい、ということで今回はね、残念ながら達成ならずだったんですが、またこういう機会があったら次こそは頑張ろうと思うので、はい、ステージの最後にね、今日の動画はここで、明日の動画はって言った時に皆さんにこちらって言っていただいたんですけど、その動画をね、最後にね、この動画今日は終わりたいと思います。こちら、じゃあどうぞどうぞどうぞ。そして最後にですね、メル TV では恒例の一番最後の挨拶があるんですけど、私